どうもこんばんは、中野淳です。それではロトセブンの結果を今から確認したいと思います。キャリーオーバーが7億3260万か。ってことは多分1等出てないな。まあ、とりあえず、結果を確認したいと思います。1等が該当なしやな。1等該当なしで、2等が4口。4口で1450万ぐらいか。まあ、とりあえず、結果を確認したいと思います。当選してるかどうか。それでは確認します。1と6、ないな。26、28、29、33、35。全然あかん。いやー、20番台が4つか、まあ、偏ってることは偏ってる。一応僕も20番台3つ予想してるけど、全部違うな。見事に全部外れてる。いやー、今回はある意味、奇跡的というか、奇跡的に外してる。全部。多分、全然一致してないんじゃないかな。一つ、ないな。いやー、まあ、すがすがしいほど外してる、今回が。まあ、気持ちを切り替えて、明日は宝くじは一旦休んで、明後日はロト6か、予想したいと思います。それでは、あと1本動画を撮って、それで終わりたいと思います。まあ、この動画はこれで終わります。よかったらチャンネル登録お願いします。ご視聴いただきありがとうございました。